あからさまに、はい、くじが入ってまして、誰がのところにメンバーとメンバーの名前と何をのところに筋トレの種目が入ってます、何回のところに回数とかが入ってます、回数とあとね何セットとかね、でこれですよね、これです、問題のこれ一番 いっぱい入ってる、どのようにこれね、本当にいろんなものを入れました。なんかね、知ってるのと知ってないのがあるから、知ってるやつはいくらか当たりたくないなと思ってるやつはある、あるね。あるね。怖いな、引きたくないよ。怖いよ。誰だよこんな企画考えたの。怖いよ。誰だ違う、天の声さんかもしれない。人のせいにしよう。じゃあとりあえず何をから引きますか、引きますか。じゃあのタックルのために出します。じゃあ、はい、何を、いっぱいある、怖っ。誰引く、これ一個ずつ引こうか、一人。そうだね。じゃあ、あの最後責任取りたくないよって人引いた方がいいんじゃない、先に。あ、最後引きます。最後ピリント8個ぐらいあるね。8あるね。何を、これ種目が8個ね、ピリントこの中にくじがあります。引きます、じゃじゃん、まだ発表しないで、じゃあ置いておきます、置いときます、はい、置いときます、じゃあ順番に引いていくか。あ、そうそうだね、何回、ほら、じゃあ、はい、こっちからいきますか、はい、まず何を、レッグエクステンション、20キロ、何回、20回、おお、どのように、トリビア なんか豆知識をトリビアをね、あ、披露しながら豆知識ね、はい、そう誰がデーデン、ジュリコだ。それではトリビアを披露しながらやっていただきましょうか、はい、レッグエクステンション20キロ、もう一回トリビアを話しながらレッグエクステンション20キロ、いきます、はい、1、跳ねてるから大丈夫。あのね、ゴリラってこうパパパパパパってやるじゃないですか、あれは威嚇じゃなくて、私はあなたに敵意がありませんよっていう意味だそうです。信じるか信じるか、終わっちゃった、ジュリコさん、まだある、本当ね、あと15があるよ、6、アルマジは3つしか生まれません、3つ後まだあるよ、9、まだあと半分残ってるよ、え、ちょっと待って、31種類しかないんです、ショーケースの中で、季節ごとに入れたりだと思うよ。32種類だよ。シェフトレーサーと農場が32種類になったんだよ。ちょっと待って、あ、そっか、こう2個ずつ並んでるから31種類。嘘でした、すいません。ね、なんで私がトリビアだったの。ソフトコンタクトレンズは、の元のやつって、もともとハードレンズ、ハードコンタクトレンズを特殊な液に浸して、ブヤンってなったやつがソフトレンズになってます。で、そのソフト、あ、じゃあコンタクトレンズのメニコンっていうメーカーさんは、目にコンタクトからの省略でメニコンっていうあのぐらいになってます。25。ね、だいぶ過ぎてるよ。過ぎてるやんかい。25回。止めてくれ。20キロ、20回終わりました。ありがとうございまする。ちょっと敵替えしますか。一個ずつ、あ、こっちにする。そうだね。あ、今度責任重大な方行くね。どうせ私が自分で引くんでしょ。はい、じゃあ私行きますね。そうだ。ねえ、ほら。ねえ、
はい、じゃあ何が、はい、じゃあ何をか、ねえ、レッグエクステンション20キロ、はい、同じの引いた、やばい、同じの引いたってことは10回10回いいじゃんいいじゃん、ね、ここだここだここだよ、ゾッとする話、ゾッとする話をしながら、ゾッとする話、はい、そう、さあ誰誰だ、マーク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 、ゾッとする話、はい、じゃあモスさんがレッグエクステンション20キロを10回ゾッとする話をしながらお願いしますね、お願いします、ね、ゾッとする話、ゾッとする話、楽しみだな、私こういう話好きなんだよな、苦手なんだよね、え、マジで、いろんな意味のゾッとする話があるからね、ね、あの新小岩駅、小岩駅のあのホームって怖い話じゃん、こうホームがあって椅子、うん、で普通あの線路が見えるようにあ、はいはいはい、あのなってるじゃん、でも新小岩小岩駅ってあのこうじゃなくてこっち、はいはいはい、だからあの自分たちから見てその出口とか階段が見えるような位置になってるのね、それはなんでかっていうと昔ホームドアが設置されてなかった時にすごく自殺者が多かった、飛び込みに怖いな、怖い話だこれがちょっと怖い話やで、それを防ぐために進行方向みたいな感じ、そう進行方向、そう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 、わざと、はいはいはい、あの線路側じゃん、そう吸い込まれないようにで線路を見せないように、私実物見てないそれ、椅子のもうなってる配置になってるの、へえー、そういう話でね、ガチでいるんだって、うん、え、霊がみんな今何回、ちょうど10回です、これで次で10回じゃない、あれ次で10回、9か、おや9で止めるの怖いだろ9で止めろ、ホームのね外側あの黄色い線の外側ちょっと歩くとね、霊が思いっきり自分の腕かって掴んでね腕足じゃなくて手ですか、手を、え、手なんだ、手を引っ張って線路の中へ引きずり込もうとするらしいです、怖いわ怖いわ、一歩間違えたら小岩新小岩の風評姫だよでも現在あのホームドアがちゃんと設置されてるので、あの飛び込み自殺はちょっと減ったっていうのがあるので、まあ大丈夫かな、まあ、そういうね都市伝説があるので、あちょっと一個ずれすぎたわ、よいしょ、待ってめっちゃ痛かった、はぁ、1リングがあの止めありだったからね、ただいま、あもうレクエクステンションはいいや、ジュリコさん脱いでままじゃん何をから、じゃあ何をから行きますか、行けますか、そっちは逆にゼレン、おお、いやちょっと今待った方がいいじゃん、照明出して、ゼレンだゼレン、なんだなんだこれ、ゼレン、怖い怖いよ怖いよ怖いよ、じゃあ端から開いていきますか、何をスクワット、30回まあ地味だな、喋りながらだから、喋りながら、またトリビア、トリビアを話しながら誰、全員どうすればいいのこれ、全員でスクワット30回やりながらトリビアを話す、はい、あじゃあ結構長い回になる、長い回になるね、いやでも普通に我々が一人一人と話すべきだ、うん、そうじゃない、行きましょう、じゃあやりますか、トリビアでしょ、ちょっと待って、もうじゃあ誰から、ね、行きます、はい、じゃあ行きます、お、はい、せーの、はい、あ、ひざめが、あのゴリラってめっちゃマッチョじゃないですか、でも彼らって実は草食系動物なんです、はい、お葉っぱとか草とかを食べて、リンゴ、バナナ、おい、おい、あの草とか葉っぱとか、そうビーめっちゃビーガンなのにめっちゃマッチョで、肉とか食ってないじゃんってなって研究した結果があるんですよ。体内にその草食系のものを食べて
あのなんだろう、タンパク質にするなんか酵素かなんかが体内で発見されてるらしい。でそれを使えばお肉無理やり食べなくても大きくなれる。ジューシー。回数の半分使ってたゆえですよ。はい。マッスル北村なんですけど、はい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 、あの強力若元あるじゃないですか、はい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 、あれを1日、はい、瓶の3分の1を飲んでいて、瓶がめっちゃ溜まるから家の花壇が若元の瓶だったらしいです。どうしよう、私思いつかない。みゆさん、しーちゃん、私も思いついてないのに、どうしよう。最後だからだって。ストップ。ちょっとストップ。今23回やってる。いいよ。どうしようかな。で、待って、トリビアマジで思いつかないんだが、どうしよう。よく出てくるね、この人。こっちもやってさ、一番手でさ。すごいね。俺ら2個言った。すごいね。目にこう。なんか単品でポって言われると思い出せない、なんか。でしょ？さっきみたいな。サーティガンとかあったら言うけど、あーサーティガンの続きとかはねえよ。カンキビッシュピーシャーの美味しいぐらいしかねえよ。あ、サーティワンで思い出した。おやすみ。サーティワンは日本でサーティワンアイスクリームって言われてるじゃないですか。海外ではあのバスキンロビンソンって言ってるから、あの略してバスキンっていう風にみんな言ってるらしい。おー、そうだから海外では31って言ったら通じないから、みんな気をつけてね。はいはい、30回終わったけど、また豆知識待ちですよ。はい。難しい豆知識待ち。あ、台湾でファミリーマートのことを、あの家あるじゃん、はい、家になんとか屋さんの家ってあるじゃん、はいはいはい、あれでファミリーマート家やっていうの。家や台湾の、私が行った時はそうだった。へえ、帰って、これでファミリーマートなんだと言いながら目の前通った。なるほどね。豆知識でした。豆知識。はい、じゃあ着席。